皆様こんにちは。国体の本義を学ぶの時間です。解説してくださるのは小薙善光先生です。よろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いします。さあ、国体の本義の項というところを読んでおりますが、今回はその中の万葉集の山の上のオクラの歌を紹介していきましょう。では読んでいきます。古来親子の関係において親の子を思う心、この親を敬慕する情を示した詩歌や物語や史実は極めて多い。万葉集にも山の上のオクラの子に対する愛を詠んだ歌がある。うりはめば子供おもほゆ、くりはめばましてしのばゆ、いずくよりきたりしものぞまなかいに、もとなかかりて安いしなさん。半歌、白金も九金も玉も何せんに、勝れる宝子にしかめやも。この歌は誠に子を思う情を短い中によく表している。またオクラがその子古日の死を悲しんで、若ければ道行き知らじ舞わせん、下辺の使い置いて通らせと読んだ歌の中にも、我が子を思う即即たる親心が見られる。しかして子が親を敬慕する情はよく咲き森の歌などに現れている。です。はい、ありがとうございます。山の上のオクラの歌を通じて、はい、親孝行の子について説明をしている文章になります。孝という親孝行の孝という字は訓読みなんでしょう。高う、はい、ですよね、はい、あるいは、まあ、男の子の名前ですと高志さんなんていう方がお出になったりしますね。この高うっていうのは大きな力が分かれるということを意味します。つまり親が持っていた大きな力から子供が生まれ、まあ、つまり子供が分かれて、そしてまた新しい命を生んでいく、まあ、そういうその親から子へ、子から孫へとつながっていく一連の血の流れ、そしてまた力の分配、別れといったようなものがこの高うという言葉の中に隠れていることになります。中国漢字としての親孝行の孝というのは、これはひげを生えたおっさん、ひげ、はい、この斜めになっているピューという線がね、はい、これがおひげを意味しまして、ひげを生えたおっさんの子供、はい、ひげを生やしたおっさんの隣に立っている子供という、まあ漢字の構成はそういうものになっています。お父さんと子供、はい、だから子供はお父さんの言うことを聞かなければいけないんだというのが、まあ親孝行の孝という概念として説明されることが多いんですけれども、でも中国の文化と日本の文化は全く違います。日本の文化っていうのはあくまでももともとの大和言葉の高う、つまり力を分け合い、そして後世に伝えていく、その意味の高うという大和言葉に後から中国漢字の親孝行の孝という字を当てたという流れになるわけです。そうした私たちってこう、はい、親から生まれたっていうふうに思ってるわけですけれども、はい、親から分けられたっていうふうに考えると、はい、もっといろいろな命ですとかいろんなものをいただいてるんだなっていうふうに思いますね。そこめちゃめちゃ大事なところ、はい、古い時代の日本人が考えていたのは、体は親からいただきます、でも魂は別なところから自分で使命を持って生まれてきてるんだというふうに考えられました。だから親子の間で実は魂は違っている、はい、ただしその魂を作ってくれたのはお父さんだという、まあ、そういうふうな考え方になるわけですね、はい、まあ、そういう中にありまして、親からもらったこの体、そして自分が持って生まれた、自分がもともと持っている魂、この魂だけは汚すことはない、絶対に汚しちゃいけない、親からもらったこの体大切にしなくちゃいけない、大切に慈しんでいかなければならないけれども、時に体は汚れることもある。体の汚れはこれは風呂に入って流せばきれいにすることができるけれども、魂の汚れっていうのは一度ついたらもう二度と落ちない、二度と落ちないと考えられてるんですね、はいはい、だからその魂をとにかく美しいものに保っていく、玉のように磨き続けていく、これが
大切な概念というふうにされていたわけですね。そっか、じゃあ魂も汚れたら洗えばいいや、はい、ということにはいかなかったということだったんですね、はい、もちろんお祓いなんかしていただいてね、お清めをしていただくということはあるんですけれども、でも一度傷がつくと容易にそれは修復することはできない、はい、でもその自分で自分の魂を汚すようなことをしてしまった、してしまったとしても、じゃあその分他のところを一生懸命磨くことによってどっか一箇所でもいいから光り輝いていこうと、はい、まあよく昔の言葉で傷だらけの人生なんてね、これ、まあ、鶴田浩二の歌にあったんですけども、まあ、随分古い歌になっちゃいますが、傷だらけの人生、まさにもう全身傷だらけ、そして心も傷だらけ、魂も傷だらけ、それでもどっか一箇所でもいいから自分の玉っていうものを大切に光らせていこうっていうのが、これがまあ日本人のある意味マインドであったわけですよね、はい、でそういうものを前提として古来親子の関係において親の子を思う心、この親を敬慕する情というのは、これは、何ら変わるところはない、まあ、一つの例として山の上のオクラの歌がありますよ。売りはめば子供を思いよっていうね、この歌なんですけども、売りを食ってもあるいは栗を食べても、まあ、栗を食べる時っていうのは栗って甘いですから、ですからまあ子供と一緒にね、イガ栗を一緒にこう拾ってきて、で中から栗の実を取り出して、で、子供と一緒に栗を焼いて、でパカッと食って、おい熱い熱い、おいおいおい、行け行け、今のうち行け、お父ちゃんがな皮むいてやるからな、よしよしほらほら、なんつって一緒になって食べた、そういう昔の思い出っていうものがそこにある。だから忍ばゆっていうふうに続きますよね。で、この子供っていうのは一体どこから来たんだろうか、伊豆より来たりしものぞ、どこから来たんだろうか、もうとにかくその目の前ですやすやと眠っている子供の顔を見た時に、なんと可愛いものなのか、なんと美しいものなのか、なんと愛しいものなのかということを、まあ歌に詠んでいるわけです。で、実はこの子供を心から可愛がる精神って、ほとんどの人が万国共通であり、哺乳類はみんなそうなんだと思っている方が多いんですけれども、私も思ってました、はい、実は違うんですね。そうなんですか、はい、女性にとって子供っていうのはまさに自分の体の分身であって、最も愛しい存在になります。ところが父親からすると、子供っていうのはこれは自分のライバルのような関係になる場合があるんですね。だから子供がいることによって、お猿さんの世界なんかがまあ典型的なんですけども、オス猿が帰ってくると母猿は子供を隠すんです。なぜかというと、オス猿がつまりお父さん猿が子供を殺しちゃうから、はい、邪魔だって言われるんです。すみません、女性の方なんで、ちょっと言い方気をつけますけども、要するにマウントしようとするときに子供がいたら邪魔だと、だったらもう殺してしまえっていうのが、まあ、オスなんですね。だから子供が生まれても、その子供を本当にこう可愛がるっていうのは女性、主に女性であって、決して必ずしも男性ではない。でそういうのがまあ現実としてある中においてで、まあ、子供が生まれた時に父親が子供赤ちゃんの面倒を見るというのも当然じゃないかみたいな議論がね、最近かなりされておりますけれども、実はそれって非常に危険なことでもある。赤ちゃんからすると、母親に抱っこしてもらうのは大人で言うならば柔らかなソファーに座るようなもんなんですね。はい、気持ちいいですね。はい、でお父さんの体、お父さんに抱っこしてもらう時っていうのは、これはゴツゴツした木のベンチに座る、そうなんですか、結構長くはね座ってられないですよね、硬、はい、いし、でちょっと鼻炎なんて泣き始めて、うるせえ、けん基本的にだから母親は愛情を持って接する、父親はむしろ禁止を教える、これ以上やったらダメだぞ、うん、みたいなね、まあ、そういうふうなものがあったりします。ただ日本人においては、これはおそらく旧人類時代からの、まあ、DNA ヤプ遺伝子のなせる技だと思うんですけれども、父親がつまりお父さんが
子供をものすごく母親とほぼ同等に可愛がる。だから強引にその、母親にマウントするっていうよりも言うことではなくて、子供がいたら子供をまず優先していくっていう非常にいわゆる心優しい DNA を多くの日本人は持ってるんですね。はい。でそういうものが本当にこう子供がすやすやと眠っている姿を見た時に、僕は幸せだなという、まあ、そういうふうな思いが自然と浮かんでくる。山の上のオクラっていうのはとってもこれはつくしの国の国司だった人ですね。つくしの国の国司ということは今で言うならば福岡県知事なんです。で今では県知事っていうのは地元の選挙で選出しますけれども、はい、大日本帝国時代そしてまたそれ以前の時代においては中央から国司っていうのは派遣される存在だったわけですね。でまあこれは実は理由があって、地元で選出した県知事ではなくて中央から派遣する、はい、で中央から派遣される人っていうのは中央で教育を受けてる、はい、で一緒に教育を受けた仲間たち同期の連中が全国に散らばってるわけです。でそうすると自分がつくしに赴任したつくしで大干ばつがあって、あるいは稲の病気が流行ってお米が全部ダメになっちゃった。でそれが1年で済んでくれれば備蓄食料が2年分ありますから何とかなるんだけれども、2年3年とその凶作が続いたってことになると地元の人がみんな飢えちゃうんですね、はい、でその時に同期が例えば機内にね、機内で国司をやってる、で使いを送って悪いけどそっちからちっと米回してもらえないか、米どころの越後からちょっと米回してもらえないか、越前もちょっと頼むよみたいなことで、その個人的な人脈ネットワークの中でお米を調達してくるっていうことが可能だったところだよね。確かに知らない人よりも一緒に勉強した同級生とかでしたら、そう、ね、助けてやろうと思いますからね、はい、でね、何なんやってんの、まあ、この間助けてやったじゃないかって言ったら、いやその前に俺が助けてやったじゃないかみたいなことができるわけですね、はい、まあ、そういうふうな関係性があって、中央から派遣されて国司なんですけども、非常に山の上のオクラっていうのはどの歌を見ても優しさに包まれた歌を読んでいます。はい。で山の上のオクラで有名な長歌、長い歌の中に貧窮問答歌がありますけれども、よくこの貧窮問答歌っていうのは山の上のオクラが治めていたつくしの国の一般の庶民が税をいっぱい取られてみんなもう 貧困状態にあって、でその時につくしの公使だった山の上のオクラがざまあ見やがれ、俺はこれだけ税金取ってやったんだいみたいなね、そういう趣旨の歌なんだみたいな説明してる方いるんですけども、全く違いますからね。山の上のオクラがつくしに赴任する少し前の時代に朝鮮半島にあった日本の直轄地カヤと言いますけども、そこ の地方を日本の領土から切り離したんです。でそのカヤの地っていうのは白木の領土になるんです。で白木の役人さんたちによってカヤの地っていうのは大変豊かな穀倉地帯だったんですけども、徹底的に農民たちがむしらえるという状態になっていった。で非常に生活が厳しいものになっていった、はい、でそういう中にあって、とにかく食いも飯のね、棺を開けても米が一粒も残っていない、どうしてこんなになっちゃったんだろうかと、悲しんでますという歌を読んでるわけですね、はい、それを読んで、つくしの国から見れば朝鮮半島すぐそばですから、はい、そのもうすぐ自分たちのすぐ近くで同じ同胞が今こんなに苦しい生活を送ってますよ、中央で何とか考えてもらえませんかっていうことで長歌を読んでるわけです。でも本当にこの山の上のオクラっていうのはもう優しさっていうものが全身から溢れてる、そういう人物であったところですね。そうですね。はい。で、繁華として白金も、黒金も玉も、まあ、つまり銀も黄金もね、まあ、そんなものよりも子供以上に我が子以上に、素晴らしい宝物はないよ。でこれも我が子とあえて言わずに子にしかめやも、つまり全ての子供たちってみんな宝物なんだ、国の宝物であり ね、そしてまた人々の宝物でもある、そして日本人の庶民は天皇、全ての人が天皇の大御宝なんです。その大御宝の中でも特に大切な宝っていうのは子供たちなんだ。この概念って
めちゃめちゃ大事だと思いません？思います。はい、ね、赤ん坊が泣いてるとうるさい、ね、あのマンションから出てってもらいたいなんてね、あるいは子供があの、下の公園で遊んでると騒音だと、なんで騒音なんですかね、あんな素晴らしい子供たちの感性ほどなんか喜びにあふれるものはないと思うんだよね。で、次のページに来まして、この歌は誠に子を思う情を短い歌の中によく表していますよね、また山の上のオクラがその子の古日、自分の子供が死んじゃうんですよね。でまだ幼かったんでね、その極楽浄土へ行くための道が分かんないんじゃないかね、まちゃんと紙幣は渡してあげた、でそれをメイドのお使いの人にちゃんと渡して道案内してもらうんだよ、お父さん一緒についてってあげたいけどお父さんは生きてるからお前を道案内してやることできねえんだ、だからな、だからな、道迷うんじゃねえぞ、このな兵をな渡してやるからな、絶対にお使いの人が来るからな、泣くんじゃねえぞ、なんかちょっと涙出てきました。そういうその心、これ思いやりの心ですよね。そしてだから親孝行の孝は鷹うなんです。はい、かっていうのは最強の力です。神様と言いますね、最強の力がかです。そしてたっていうのはこれは分けるということです。はい、そうだったんですか。山の上のオクラがそんな風に子供を思っていたことが、はい、その子っていうのがその当時に生きている子供だけではなく、はい、こうしたその後に生きてきた全ての人間っていうふうに考えると、ね、なんか自分もそのうちの一人なのかなって思いますし、そうやって人間というのを生み宝としてずっとこう大切にこう育ってきたのかなっていうことも改めて思います。何が宝だと言って、国の宝は一般の庶民だし、そして庶民の宝は子供たちである。でこういう考え方を徹頭徹尾国内において追求してきたのが日本という国が持っている国柄であり歴史であると、これはそう言い切れると思います。そしてそのようなことを実現することができた国は世界の歴史を通じて日本だけであるというふうに申し上げたいと思うんですが、皆さんいかがでしょうか。はい、素晴らしい解説ありがとうございます。はい、またぜひ皆さん、次週もご覧ください。次週はですね、今度は中高というところに入っていきます。はい、それでは尾崎先生ありがとうございました。はい、